プリハットです。本日は、霧降りの、滝の方ですね。ちょっと開いていきたいと思います。山の中の雪を取ってスタートしたいと思います。雪が降ってますね。She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into your side. こんな感じですね。灰色になってしまってます。険しくなってましたね。ちょっと綺麗だな。無料に出ました。楽ですね。例えば、10時46分でございます。道が崩壊してますね。ねえ、足で行かなくちゃいけないからくぐりますか。よいしょ。まだ雪ないんだね。今日は山線でございます。はい、お願いします。カレーです。豆乳スープでございます。こんな感じですね。12時半、カップラーメンヌードルを食べたので下山します。ご飯
が大山ですかね。舗装間に出ました。ここは通行止め。これがそうですかね。ああ、いいじゃない。綺麗な水です。雪に通った道に戻ってきました。ここから霧降りの滝に向かいますね。いい道だ。およそ4時間ですね。猫の平まで行って、戻ってきました。4つの滝をですね巡れまして、大変面白かったです。予定通りでした。バイバーイ。